こんにちは、上野ありさです。今日はメイク動画を撮っていきたいと思うんですけど、使いたい新作商品などがあるので、それを使いながらメイク撮っていけたらなと思います。じゃあ早速やっていきたいと思うんだけど、下地はこっちの、もう夜なので、こっちのゲランの方で。ファンデーションはこのボビーの、なんかそう、この間紹介してないか、私これ定番だと思ってた、定番じゃなかったのね。でやっと定番になったらしくて、私が使ってるのは4ライトトゥーミディアムっていう色なんだけど、やっぱさ、クッションファンデってさ、なんか終わりが分かんないっていうかさ、結構すぐなくなるじゃん。でさ、だけどまだ使えるっしょ、こんなすぐなくなるはずないみたいな感じで結構使ってるとさ、全然使えちゃうんだけど、結局それで新しいクッションファンデを開けた時の量、なんつうの、マジびっくりしない？新しいクッションファンデってマジ最強って感じで、これは美容液成分、その大人気のなんだっけ、そのインテンシブスキンで、あのリキッド、スポイトタイプのリキッドのファン、ボビーの大人気のスキンケア成分がめっちゃ入った大人気大人気どんだけ言うのちょっとすごい急いでるんだよね今日、ごめん、話が空回りしている。そう、その大人気なあのファンデーションのクッションバージョンということで、髪の毛もやばいし、すごくね、優秀なんでございますよ。最近はそう、あの結構ね、ファンデはナチュラル派になってきたよ、私も。じゃあこの韓国コンシーラーを久々に使う。ここが一生さ、ニキビ跡が治んないんですけど。こちら、メイクアップをもうちょいアップにしようか。いつもと変わらない。実はですね、私あのこの間ちょっと言ったと思うんだけど、他のビデオで、そうアメリカにね、もうマイルズは行ってるんだけど、そうアメリカに行かなきゃいけないので、もうそれでバッタバタ、久々だわと思って、この日本、海外に行くからいなくなっちゃうから、日本にいる間がバッタバタになるこの感じがすごく久々なんだけど、久々すぎて結構テンパっている。今までこんな生活をいつもしてたんだと思うと、我ながらなかなか忙しかったなと思いますね。はい、じゃあ今日使いたいアイシャドウはこちらです。じゃじゃん、可愛くない？これディオールのね、新しいサマーデューンという今年の夏のコレクションなんだけど、見てこれ、なんか砂漠をイメージしたんだかなんだったか、そんな感じだったと思うんだけど、めっちゃ綺麗なの。なのでこれを今日は使っていきたいと思います。こちらの色、こちらの色、これすごいのね、綺麗なんですよ。いきますよ。もはやもう昨日の色がついちゃってんじゃねえかっていうぐらいの発色ですけど、そう、あ、アイシャドウベースやんの忘れた、レアビューティーのやつ、綺麗ね。こんな感じなの、こんな感じなんです。この茶色がすごく素敵なので、こちらを使っていきたいと。指だな、これは。あ、そういえば今日松エクつけたんだ。私は松エクはアイラッシュルーム101の 101?101 のコマイちゃんって子にやってもらってる、ずっと。めっちゃ綺麗じゃない？なんか夏のブロンズメイクって感じで、すごく良いじゃないですか。どうですか？濃くなっちゃったけど、指でガシガシガシやってたら。で下はこの赤にしてみるね。こちらにしてみたいと思います。で目頭はじゃあ最後この子使うか。全部使ったことになるね。こんな感じ、すごく綺麗な、ちょっと濃くなっちゃったけど私けどあのブラシでのせたらここまであの濃く自分で自由自在にできるので、私は濃いめにのせたくてあの指でやったんだけど、こんな感じです。すごく夏の分だから、そうだね、これやる、うん、ちょっとアイシャドウをこれにするんだったら、あの
最初からこれにするつもりだったんだけどこのサマーメイク系にするんだったらシェーディングがっつりで顔もちょっとあのブラウンめの色にしてチークもちょっと違う感じにしたかったんだけどミスりました。ディオールのハイライターを使っていきたいと。このサマーデューンのハイライターもあったんだけどちょっと今ごめんなさい本当に急いでてもう一本ビデオ撮る企画でしプランなのでパウダーのシェーディングを上から重ねてちょっとブロンズっぽくしようかなと思います。すんごい肉が揺れるんだけどわかる？ほら波打ってんだけど逆にさなんかアイラインちょっと粘膜だけにしようかな。目尻引くのやめます今日。うわまつげ最高。パトリックターンのリップライナーをします。これはシーズプラウドです。マキシマイザーのコッパーゴールド105番かわいいです。はいできました。ちょっと今日はちゃちゃっと系の動画になってしまったんですけどこちらのアイシャドウを使って、メイクしてみました。こんな感じに完成めっちゃ急いでるやんって。はいというわけで今日はちゃちゃっとあの仕上げてみたこちらのアイシャドウを使ったメイク動画となりました。よかったらチャンネル登録といいねとぜひコメントもお待ちしてます。じゃあ次のビデオを撮りたいと思うのでお楽しみに。またねバイバーイ。